こんばんは。シンガーソングライターの流れ剛です。第50回目の流れの歌ちゃんをお送りします。今日はね、葉山、10月の2日です。金曜日ね。前回からね、流れのカラオケ人生40年の話に戻しましたけどね。今日も、その続きでね、おかげさまでね、かよというお店、かよのマスターに昼間のお店をしてくれと。ね、だから気持ちよくね、鍵を出してくれ。ね、そういうところで終わったと思うんですけど、お店はね、やっぱり昼からということで、3月から始めたんです。そしてね、まあ、初めからまあうまくはいかないようにしたら、一週間はね、誰も来ない。でも参ったなぁって。このままやっていけるんだろうか。なんせね、僕はこの東大島というところに、知り合いもほとんどいないし、ね。もともとね、門前町の、この賑やかな、門前仲町界隈で、15年、ね、この喫茶店とか、カラオケの店をやってたもんです。この東大島というこの喫茶店はね、なんかこう、島流しにあったようなね、すごいこう、寂しい思いをしましたね。これから俺の人生どうなるんだろう。実際本当考えちゃいましたけどね。でもまあ、1週間ほどやってて、誰も来ない。このままではね、ダメになっちゃってるんだ。その時ね、ちょっとね、一人の女性のことが頭に浮かんだんですけど、そういえば、僕の前の AU に、たまーに夜遊びに来てた、まるちゃんというね、とても明るい人がいたな。確か、大島界隈だなーって、そういうのがちょっと、思い浮かびましたんで、つてを頼って電話をしてみた。そして、まるちゃん、AGU のマスターだけど、って、とても喜んでくれまして、今、東大島のカヤっていうところで、昼からを始めたんだよ。もしよかったら、応援してくんないって言ったら、もう大喜びだよね。絶対応援するわよ、ということで、次の日、来てくれたんですね。そしてね、このまるちゃんって方は、仕事がね、いわゆる緑のおばさんなんですよ。小学校なんかのね、子供たちがね、もう安全を守ってる緑のおばさん、ね。で、その仕事が終わったら、必ず来てくる。で、お友達を連れてきて、ね。このまるちゃんという方はね、あるお店のカラオケ同好会の会長さんでもあった。歌好きのお友達がたくさんいるんですよ。じゃあその方たちはね、特に女性ですけど、一人ずつ連れてきてくれるんですよ。はい。これはまあすごいなというふうに。3月中はね、ほとんどマルちゃん関係のお客さんだけ、ね。他の人はほとんど来なかったですよね。まあなんとか順調に滑り出していったんですよね。月が変わりまして、桜の季節もそろそろ終わるという頃に、一人のね、ダンディーなおじさんが、お店に来たんですよね。帽子かぶってね、なんか今にも、まあ、すごいかっこいいんですよ。こういう良くて年配、もう75ぐらいだね。その方、ね、名前は荒木さん、ね。その荒木さんはね、これは、そこら辺の、カラオケのお店では、有名な方らしくて、誰かが歌うと必ず、最後にね、うまいって言うんですよ。誰が歌ってもうまいって言うんですよ。言われちゃうとみんな、悪い気はしないですよね。で、この荒木さんが、ある時僕にね、マスター、僕が応援しようかって、いろいろ知ってるから応援してあげるよって、言ってくれたんですよ。で、その言葉通りでね、次の日からね、いろんなお客さんが来るようになったんですよ。
はい、みんな歌上手な人ばっかり、ね、あの当時の、あの昼からのお客さんっていうのはね、まあ、今はまあ年金者の方たちも暇つぶしになって、あの当時は本当に歌好き、本当の歌好きが、遊んでたんですよね、はい、だからもうその僕のその通うのでうまい人だらけになっちゃうんですよね。それで、また次にもお話ししますけど、その荒木さんがね、いつも3人の女性を連れてくるんです、はい、この3人の女性がね、後々ね、僕のカラオケ人生に大きな影響を与えることになった人たちなんですね。まあそのことは、まあ詳しくはね、このカヨってお店は僕は5ヶ月しかいなかった、まあ、その5ヶ月間の間のことをあと1、2回かけてお話ししたいと思いますね。今日はまあそういったお話ですけど、もう一つね、アメリカのね、トランプ大統領とうとうね、コロナ陽性ね、奥さんもね、大統領選の大事な時にね、すごいことになりましたよね。じゃどうなるんでしょうかね。まあやっぱりマスクはね、みんなしなきゃいけないということですね。はい、まあ今日のお話はそういうところで、はい、それではね、今日の、お友達コーナーは2回目の、登場になるんですけどね、見てみてください。はい、森下さんどうぞ。今は我慢しよう、俺たち一緒に夢を飛ばしてきた、タケトンコさん、砂を噛むような、こんな人のように誰か一人でも信じ合えるなら、夢がささくれて道に迷ったら、叫べるぬくもりを分かち合えばいい。涙よお前に負けたわけじゃない、背中が少し寂しいんだけさ、何にもなかった昔のように、もう一度あの日へ飛ばせたけども。はい、森下さんありがとうございましたね。最近ね、この森下さんは、ご自分で会社を起こされたそうです、ね、石のデザイン、石ですね、大理石とかそういう関係の、デザイナーで会社を起こされて、今一生懸命頑張ってるそうですね。頑張りましょう。はい、それではね、今日流れ強しのコーナーはですね、原大輔というね、素晴らしい歌を作ってますよね。大ヒット曲周到に、挑戦したいと思います。じゃあ周到を聴いてください。涙が流れる、ああ秋かしら、優しく解くよ別れを告げたあなたでした。心
心の水もさざ波が立って、ああ秋ですね。鏡を見つめて小さな声で一人でつぶやく秋の歌。季節の変わり目をあなたの心で知るなんて、もう恋ももう恋も終わるのね。曲ばかりラジオに流れる、ああ秋かしら。私のわがままにいつも微笑んだあなたでした。深い空から枯れ葉が舞って、ああ秋ですね。あなたが返した合鍵が似合う無口な私になりました。季節の変わり目をあなたの心で知るなんて、もう恋ももう恋も終わるのね。別れの北風があなたと私に吹き込んで、もう冬ももう冬も ありがとうございました。シルトを聴いていただきました。じゃあ次回のね、長井の歌さんは、かぐや姫というグループの花鳥心に挑戦したいと思います、ね。くれぐれも、ね、風を見さないように、ね、また次回もよろしくお願いします。